私は今まつげを上げています。暗いですね。普通に暗い。ちょっと待って、電気つけてきていいですか。電気をつけてくるわ。元気かしら皆さん元気かしら。よいしょ、ライトもねつけますよ、暗いからね。さあさあ、もうねカーテンとか全部して埋めちゃったからね。まだはね割と明るい方ですけど、外から夕日がいい感じです。やっほー、福岡めっちゃ明るいですよ。まだ あ、カレンダー、そうカレンダーのコメントで思い出した。いっけねー、危ないですね。今何日ですか。3日になってやっと、だいぶね2月の1月の後半からできてたんですけど、一応待って忘れずに。カレンダーね、ちゃんと送って送っておきます。んー、やっほい。今日は20分くらいに終わります。夜やる時間があったら、今日絶対的に朝配信するつもりだったんですけど、もう起きれなかったです。普通に絶対、もう昨日の夜から絶対決めてて、ずっと決めてて、明日は絶対的に朝配信するって思ってたんですけど、朝そうアラームかけてたんですけど、なんか本能的に切ってました。あれ朝だ、アラームうるさい、ピーピーみたいな、全力で音量を下げてて、もう本能的にあれうるさいピーピーって感じで消しちゃってて、できんかった。まあ今できてるんでよかったですけど怖いわ、びっくりよそうね、何も言ってなかったけどね、します。あるある、そうな、起きれなかったな。昨日夢見たんですよ。でも覚えてないです。なんかすごい癖強い夢でした。なんかお仕事だったんですけど、あ、覚えてないな。なんか虫が出てきました。虫をなんか追いかけるみたいなで、なんか何だったかな、虫を追いかけるか飼うみたいなお仕事の夢でした。だから他の出演者の人とペアになって一匹の虫をなんか飼う、育てる的な、そんな癖強い夢でした現実じゃありえない、本当に絶対無理ですよ。それしか思い出せなかった。朝起きた瞬間に、あ、夢見てたと思って全力で思い出したんですけど、そこしか思い出せなかったです。虫のことしか思い出せない。
いや今日は水曜日な。私は今日ですね、すごくそうですね今日みんなどんな一日でしたか？お仕事終わった？みんな、まあ、終わった人もおればまだですよって方もおればですよね。今日なんかずっとボギってたんですけど肩凝ってる、霊が取り付いとるかもしれない。こっちだけ。昨日は豆まきをちゃんとしました。豆いっぱい食べました。みんな食べましたか、豆は。チヂミ。連呼してんで、今日朝からチヂミ食べちゃいました。いいな。チヂミ作りたい。食べたいです。節分用のボールあるしよ、マジ？じゃああれは本当にボールだったのかもしれない。ツイート来ましたか？今投稿いたしました。砂糖ついて豆食べた、それな、一緒。私も砂糖ついてやつ食べた。恵方巻き食べました。めっちゃ具だくさん、なんだろう、すごいね、めっちゃ一個でお腹いっぱいになりました。すごい美味しいやつでした。きゅうりはちゃんと入ってたので抜きましたちゃんと抜きました。ちょっとでも来年は作ってみたいですね、恵方巻きを。いや一本って言ってもこれくらいなんですけど、これくらいでも太かったかな。でもなんかずっしりしてて、具がずっしりしてたんです。ほんとにいっぱい入ってた。キムチも入っててたくさん。美味しかったです。そう、焼肉屋さんだから焼肉が入ってました。お肉が入ってました。お肉とキムチとあとごぼうとか人参とかときゅうり、あとなんかよくわかんないやつがいっぱい入ってました。あ、卵も入ってた。
うん。そうそう。今日70じゃない170日目15分だった。まだまだ来てからね。すごいな、もう200日とかあと1ヶ月続いたら2ヶ月ですよ。1ヶ月、いやわかんないですけど、すごいですね。フラメの写真で少なかに妹ちゃん写ってましたね。そうなんです、私が一人で自撮りしようとしたらな、全部写り込んできたので切り取りました。さっき妹と遊んでたんですけど、スケボーしたいというからスケボーに2人で乗って、そうだね、あでもなんか面白いなみたいな、めっちゃ笑ってしまった。超号泣。やんちゃやね、ほんとやんちゃ娘でございます。もう絶対怪我多い人生と思う。すごい怪我多い人って怪我多いじゃないですか。ちっちゃい頃から何回も骨折してますみたいな人って多いじゃないですか。でも私の妹はそんな、そうなりそうです。泣いてた、めっちゃ泣いてた。鼻折れてないと思う、多分大丈夫。お170日、あれ効果。無理すぎる、ちょっと待って。あ、はい。あ、やった、ありがとうございます。今スクショ。イエーイ。ありがとうございます。いいですね。いや。今日の晩御飯シチュー作りました。いいですね、シチューは。シチューはいいですよ、シチューはいいよな。え、もう17分、あとまだ22分過ぎ
5分、20分、5分、25分次ぐらいかな。ねえ待って、なんかお話ししましょう。あ、途中すごい。今日はそうだな、今日本当に何もなかったんですけどね。楽しかったですよ。うん、最近さ、目撃者公演の練習ちょっと頑張ってるんですけど、もうなんか楽しいです。楽しいです、すごい楽しい。でもさ、なんかずっと振り覚えとか立ち位置を覚えたりとかしてなかったから、振りは覚えてたけど立ち位置がなかなか頭に入んないんですけど、まあでも楽しいですね。もう余計に劇場に早く立ちたくなりました。はい。私すぐ話してて、はいって言いますよね。はい、口癖です。はい。目撃者公演また見たいな。それな、それな。みんな目撃者公演好きですか？私はね、すごいね、好きですよ。ね、ダンスが好きですね、目撃者公演。そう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 。はい、19分ということで、じゃあ皆さんから質問を受け付けます。でもうすぐ何しよっかな。次配信やるとしたら何の企画がいいかな。私が今控えてる企画は何ですか。博多弁系もやりたいし、まあ、お菓子作りはあのねバレンタインらへんでしますし、あとは何ですかね、何ですか、あ、なんかファッションショーみたいなのねしたいですね。可愛いお洋服を皆さんにお見せしたいですし、あとは何かな、あと何があるっけ。今日夜ご飯何食べるの、何かな、分からん。今日は天気良かったけど、えらい寒くない、えらい寒くない、えらい寒いね。めっちゃ寒かった。それな、天気はめっちゃ良くて、お部屋の中はあったかいんだけど、日が当たって、でも風がすごい冷たくて、風がすごいかったからね、寒かったです。寒かった、めっちゃ寒かったです。目撃者公演中盤が特に好きです。わかります。え、わかる、あのさ、わかります、いいよね、美しきもの愛をくれで最後に全裸でみたいな、わかる。私もあそこが好きな人多いんじゃないですか、中盤っていいよね。で、あ、質問コーナー、あ、確かに質問コーナーね、質問コーナー配信みたいな、まあやりましたよね、質問、質問、それな、質問配信みたいな、まあ、そうですね、はい。おすすめの香水ありますか。何ですかね、あ、なんか白の香水、男性も女性も人気じゃないですか。 SHIRO 白調べてみて。私あんま香水つけないというか、やっぱ私、あ、そうですね、香水もなんか優しめがいいですよね、やっぱりきつすぎて。カラオケやったことあります、あ、配信ではないので、まあ多分200日続いたらやるっていうあれです、私の中で。あ、人生相談、人、はい、お悩み配信ね。意外とみんなお悩みある、そうですね、じゃあまたやります。え、私もすごい好きなんで、あれ楽しいよな、ファッションショー面白そうやろ。お、逆バレンタイン同僚にしようと思うんですが、いいじゃないですか、お菓子作りね、いいと思いますよ、普通に嬉しいやろ、シンプルに。ライブするのと、え、見るの、するのと見るの、あ、もうライブに行ったことないんですよ、人のライブに。 AKB のとかは、まあ、見学として行ったことあるけど、他のアーティストさんのやつに行ったことはなくて、めっちゃ行ってみたいです。誰がおすすめ、いろんな、いろんな方のライブに行きたいです、勉強のためにもね。
問コーナーね、やりたいです。インスタで前はさ募集したけど、普通にこうやってショールームで、でもそれよりインスタでもらった方がまあ進みやすいか。おお、スタバでおすすめの飲み物は何？私はスタバに行くとその新作のフラペチーノかソイラテ飲んでます。それ以外あんま、でもフラペチーノ系とかは昔自分の中でブームだった時によく飲んでました。今はあんま飲まんくなったけど。ソイラテかフラペチーノ飲んでる。あんま変わったやつ飲まないです。そんな上級者じゃないくな、ないので。あ、インスタの方が進みやすい。そうだよね、インスタ。そうですよね。フラペチーノ桜が好き。マジ桜あ美味しいよね美味しいですよね桜。本当だね。もうすぐというか何月だろう、あれ4月か。毎年ね恒例の女性目線からしてサプライズで逆バレンティン、嬉しいですよ。誰からもらっても嬉しい。おっと、よし終わろうかしら。戸惑いません戸惑いませんうん、スタバね。夜できたらしていけば、まあまあ、まあ、はい、今日はちょっと短い時間でございましたけど、また明日ランキング見ますね。13位天塚寺さんありがとうございます。12位日賀さんありがとうございます。11位チアリングさんありがとうございます。10位あきふみさんありがとうございます。9位とりおえじさんありがとうございます。8位まぼろしさんありがとうございます。7位プクテンプサランさんありがとうございます。9位ひでジンジンさん、6位ジンジンさんありがとうございます。5位ひでじろさんありがとうございます。4位ぬっしーさんありがとうございます。3位タートシさんありがとうございます。2位がコタンさんありがとうございます。1位がはやちゃんさんありがとうございます。イエーイ、ありがとうございました。ありがとうございます。じゃあね、ありがとうございました。また会う日まで、さようならバイバーイ。